寛大明神社は、大阪府三島郡島本町にある神社。関戸明神、関戸大明神とも称される。祭神は、大名口の命、雨の小屋根の命、または、大地明神。島本町から、京都府おとに郡大山崎町にかけての土地は、天皇さ山と淀川に挟まれ、古くは山崎橋も存在したことなどから交通の要衝として、 石書が設置されており、寛大明神社の名前の由来となっている。また、この神社自身が、石書、山崎間跡地であると言われ、石書、または跡に設けられた、石土院の鎮守者であったとも言われる。創建は、不詳で、水瀬の里に置かれていたが洪水によってこの地へ移されたとも、京都へ悪霊の侵入を防ぐため、この地に道祖神が、建立されたのが起源ともされる。 また、宝器国第三の大地明神の越しを収めたことにより始まるという伝承もある。この地は、西国街道の宿場町で山崎塾として知られ、周辺には古い建物が散見される。また、傍らには、樹勢東山城国との石碑も存在する。古くは、この寛大明神社の前に流れる小川が、摂津国と山城国の境であったと言われており、現在でも、 この川にほぼ沿った形で、不栄が引かれている。境内には、大井屋の中ある流れ作りの本殿のほか、新横、石道路を、蝶図鉢などがある。門前、道を隔てた北側に、山崎総監の屋敷があったとされ、総館にという意図が伝わる。ありがとうございます。